しどったらまた私に黙っていなくなって、次の休みは一緒に帰省するって約束したのに、ほんと許せない。まただわ。最近嫌に左手がうずく。このままじゃあの子に心配かけちゃうわね。それどころか怪我でもさせたら、この手のことが分かるまでシドに会うなって意味かしら。いえ、シドは私がいなくちゃダメだもの。会わないなんて選択肢はないわ。だから弟の行き先を探っても問題なし。ついでにあの子に寄りつく女のことも。って何これ、黒い仮面。報告ご苦労様。オリアナの状況については今は静観ね。それよりシャドウ様の行方ですね。黒きバラへと飲み込まれてからすでに数日。もしもこのまま戻れないことがあったら。いいえ、必ず帰ってくるわ。シャドウはいつだって私たちの想像を超えてきた。今回だって同じはずよ。そのことは私たちが一番分かっているでしょう。アルファ様。そうですね、失礼なことを申しました。捜索に人員を割いている以上、私たちはいつも以上に仕事をしなければね。今できることをしっかりやっていきましょう。は、今できること、承知しました。目下の問題はオリアナに潜む教団残党の排除ね。その主会となるのがマクシミリアンという男だけど、なかなか用心深くて表に出てくることはほとんどないわ。しかし彼を撃たない限りオリアナは。どうにかして接触できればよいのですが。その件ですが、一つ情報を入手しております。聞かせてちょうだい。近く教団派の貴族邸にて仮面舞踏会が行われるようです。666、あなたはよく知っているでしょう。ですが、あの催しに教団が関わっていたことまでは。それだけ教団が世界中に根を張っているということね。ニュー、続けて。はい。今回の仮面舞踏会にはマクシミリアン直々に顔を見せる可能性がある、そう聞いています。何らかの罠であることは間違いないでしょう。ですが、これを利用しない手はありません。確かに、この機を逃せば次はいつになるか。ニュー、この件あなたに任せていいかしら。承知しました。それでは準備を進めます。あの、私からもよろしいでしょうか。何かしら。九段のパーティーには招待状の代わりに仮面が必要となります。二つで一組となるもので、ペアで揃わなければ意味を持ちません。さらにはオリアナの限られた貴族にのみ配られる品です。私も一つは持っているのですが。その何か話しづらいことでも。もう一つの仮面は前にシド君に渡してしまったなんて言えないわ。もしも事実を話してしまったら彼が巻き込まれることになってしまう。それだけは絶対に。いえ、失礼しました。実はもう一つの仮面は紛失してしまいまして。そうね、かなり慌ただしいタイミングだったから仕方ないわ。666、あなたは一旦下がっていいわ。持っている仮面はニューへ渡してちょうだい。承知しました。ラムだったら嘘のつき方までは教えていなかったようね。もう一つの仮面はシドが持っているはずよ。寮から回収しておいて。やはり紛失というのは虚偽でしたか。アルファ様はそれでよろしいのですか。ええ、彼女なりにシドを気遣ってのことだもの。アルファ様がそうおっしゃるのでしたら。ついでというわけではないけれど、クレアさんの動きにも注視してちょうだい。いえ、正確にはクレアさんたち
かしら。心得ております。クレア様の中に潜む最悪の魔女アウロラ、彼女にも注意しておきます。神の名に恥じぬ戦いを見せる、約束する。あれじゃない、仮面の回収ね。シャドウ様の部屋はこの辺り。誰かが出てくる。あれは結局こんなものしか見つからなかったけど、何なのかしらこの仮面。クレア様、しかも例の仮面を手に持って。少し後をつけさせてもらいましょう。この本でもないか。ミドガルの美術史にも歴史にもこんな仮面は載ってない。それともミドガル以外の国のものとか。いや、そもそもなんでシドがこんなもの持ってるのよ。はあ、あの子に直接聞ければ手っ取り早いのに。あの、少しよろしいでしょうか。誰？悪いけど今忙しいの。すみません、私図書委員をやっているものでして、突然のお声掛け失礼しました。ですがようやくその仮面を見つけたので嬉しくて。あなたこの仮面のことわかるの？じゃあシドのことも教えなさい。シドは今どこで何をしてるの？それはわかりかねます。私が知っているのはその仮面のことだけですから。そう。じゃあこの仮面は一体何なの？調べてもそれっぽいものが見つからないんだけど。それはオリアナの限られた貴族にのみ配られる特別なもの、舞踏会への招待状も兼ねている代物です。じゃあ弟は舞踏会に招かれてたってこと？そんなの誰が？まさか弟さんのものを勝手に持ち帰ったのですか？仕方ないじゃない。全然帰ってこない弟を探すいい手がかりだと思ったのよ。でもこれで分かったわ。あの子はオリアナ王国に。まただわ。大丈夫ですか？少し左手がうずいただけ。本当に何なのかしら。クレア様はまだ知らないのね、その左手に刻まれた文様のこと。まさかこれも魔人ディアボロスのことを気づかせるための采配。そういうことだったのね。え？いえ、何でもありません。先ほどの話ですが、一人でオリアナに向かっても無駄足になるかと。どういうことよ。シドがいるかもしれないんだから行かない選択肢はないでしょう。その仮面は2つで1つのペアとなっているんです。ですのであなただけで向かっても門前払いでしょう。ちなみに片割れがこちらです。それを見せて私に何をしろっていうのかしら。こっちの仮面を渡せとか。そうではありません。あなたには私と一緒に舞踏会に参加してほしいのです。きっといろいろなことを知るいい機会でしょう。弟さんのことも他のことも。うさんくさい。でも似たような仮面を持ってるってことは全く嘘でもなさそうね。いえ、迷ってる暇なんてない。シドが誘われてた舞踏会ならあの子のことを知ってる人がいるはずだもの。分かった、一緒に行動しましょう。ええ、よろしくお願いします。私のツテを使えばオリアナにも無事入国できるでしょう。もちろん
帰りも心配いりません。出発は2日後、またお会いしましょう。クレアさん、それでは。あなた、いつ私の名前を。って、もういないか。あの女、何だったのかしら。シドとペアの仮面を持ってるということは、何かしらつながりがあるのかもしれないけど。じゃあ、二人の関係は一体何？そもそも、どうしてシドがそんな仮面を。考えすぎて頭痛いわ。シャドウガーデンの前に立ちはだかる敵は全て排除するって決めてるの。ありがとうございます。こんなに。ついてきて。ありがとうございます。鼻が引かない。そうだい。いいね。ありがとうございます。ついてきて。行くわよ。ありがとうございます。神の名に恥じぬ戦いを見せると約束する。ありがとうございます。仕事なんだと思ったわ。感謝です。えい、ここ何巧妙な罠かな。次、ありがとうございます。本当にみんな仮面をかぶってるのね。なんか趣味悪いっていうか。貴族同士、ちょっとした火遊びを楽しむ、そのような場にもなっていますから、趣味が悪いというのもうなずけます。暇な貴族たちにはそういった趣向が必要なのでしょう。あなたもこういうのは好きじゃなさそうね。以前はこういう場に向かわされることも多かったので、ヘキヘキしているのかもしれません。なるほど。嫌になるくらい言ってたわけね。ついでに聞くけど、どうして舞踏会に体験が許されてるのかしら。普通パーティーには持ち込めないものだと思うけど。普通のパーティーではないからでしょう。真意は分かりかねますが。なんか腑に落ちないわね。まあ、ド M 派の残党を一掃するための布石でしょうけど、随分と分かりやすいこと。とにかく弟さんの情報収集をと行きたいところですが、どうやら始まったようですね。始まったって何が。ダンスタイムです。怪しまれないよう、私たちも適当な男と踊るとします。絶対嫌。そうなるとかえって目立つのですが。それでも嫌。シド以外の男と踊るとか、まっぴらごめんよ。困りましたね。わがままを言われてしまうとは。仕方ありません。ならば私と一緒に踊りましょうか。さ、手を貸してください。は？ちょっと私に合わせてステップを。そう、お上手ですね。当然でしょう。これくらい。まだ怒っているのですか。これでも私なりの配慮なのですが。ま、知らない男と踊るよりはマシだけど、こっちの考えに先回りしてくるあなたがちょっと気に入らないってだけ。それは正直にどうも。なんだか楽しくなってきましたね。あら、あなたも正直に生きた方がいいんじゃない。全然楽しそうに見えないけど。そう見えますか。仮面の奥では楽しそうにしているつもりなのですが。興味ないわ。見えないし。今はそうかもしれませんね。これで一曲終わりです。
はあ、やっと終わったわね。まったく本当に面倒。あの人ずっとこっちのこと見てない？そんなに変なダンスしていたかしら。そうではないと思いますが、少々気になりますね。もしかしてシドのこと知ってるとか。ちょっと情報収集してくるわ。行ってしまいましたか。ちょっといいかしら。今私たちを見て。何？フクロウなのよね。殺さないでお願い。ああもう何もしないわよ。ちょっと話を聞きたいだけなのに。とにかくこっち来て。あなたも悪目立ちしたくないでしょ。落ち着いたみたいね。ええ、フクロウの特徴と同じ仮面だったからパニックになっちゃって。フクロウね。さっきも言ってたけど、それ何なのよ。本当に知らないの？フクロウは最近噂になってる仮面スパイよ。今日も舞踏会に潜入してるかもって噂で聞いたの。それで私怖くて。そんなに怖いやつなのね。当然じゃない。だってフクロウの正体はあのシャドウっていう噂なんだから。さすがに私でも名前は知ってる。そこら中で騒ぎを起こしているあの。いや、問題はそこじゃない。もし仮にフクロウの正体がシャドウで、この仮面ももともと彼の持ち物だったとしたら、なんでそれがシドの部屋にあったの？ありえないわ。シドはたまたま何かに巻き込まれただけ。あの子ぼーっとしてるところがあるし、そんなわけあるはずないわ。あなたが彼の。彼の何？彼って誰よ？シャドウ。シドはシャドウのことを知ってる。武神祭ですごかったよね。シャドウがどうかした？いや、ありえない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 。でも、もしそうだとしたら、シドがシャドウだとしたら、辻褄が合ってしまう。大丈夫？なんだか顔色が悪いけど。大丈夫。悪かったわね。もう結構よ。仮面のことはあの女が何か知ってるはず。何としても聞き出して。そういえばあの女はどこに？神の名に恥じぬ戦いを見せると約束する。ありがとう。行くわよ。やだよ。逃さない。
まだまだ。ありがとうございます。虫が止まったけどね。ありがとうございます。行く。逃さない。行くよ。残りはこの部屋だけ。きっとこの辺に。やっぱり隠し本棚ね。めぼしい資料は。動かないで。随分と早いお戻りでしたね。この状況でそれを言う。とにかく答えなさい。あなた、フクロウってわかる？急に剣を突きつけて何かと思えば。鳥の話ですか？ごまかさないで。それ以外の意味でしたら私には分かりません。シャドウの正体はあなた。シドの部屋に仮面を置いたのは私ではありません。なんて言っても今のあなたには伝わりませんね。これで信じてもらえるでしょうか？いいのかしら、武器を下げちゃって。構いません。こうでもしなければあなたは話を聞かないでしょう。はあ、そうね。よくお分かりで。それなら私も剣を収めるしかないじゃない。ありがとうございます。あなたと揉め事を起こすのはできれば避けたいので。言っておくけど、まだ信じたわけじゃないから、おそらく嘘はついていない。それならシャドウの正体はシド。それでこんなところで何やってたのよ。そんなにあの会場が嫌だったわけ？いえ、ここへ来たのは魔人ディアボロスについて調べるためです。あなた、おとぎ話の研究でもしてるの？そう思われるのも無理はありません。ですがこの件はあなたも無関係ではないのです。残念だけど心当たりがないわ。これを見ても。今度は何を？その本、表紙の文様、私の左手に刻まれたものと同じ。まさか他の本も全部そうなの？ええ、魔人ディアボロスを崇拝する者がその復活を目論み資料を隠すために作った書斎でしょう。魔人の復活って何のために？お教えしましょう。私が知る魔人ディアボロスについて。ここはベータにお任せある。ありがとうございます。ありがとうございます。よかったな。ここだ。次。ありがとうございます。ありがとうございます。
デルタの一撃ここレッスン3さようなこんなもの逃さない。クレアさんは魔人ディアボロスと英雄オリビエについてどこまでご存知ですか？どこまでって、あんなのミドガルの人なら誰でも知ってるおとぎ話でしょ。もしそれが隠された史実だとしたら。ちょっと待って、史実ってことはディアボロスが本当にいたってことじゃない？信じられないでしょうが、これは真実です。この本の文様もディアボロスに関連しています。なら私の左手にあるのも。魔人ディアボロスは人間にとって害になる存在だったわけでしょ。だったらどうして復活させようとするのかしら。残念ながら巨大な力に見入られる愚か者がいるということです。理解したくもありませんが、少し前の私なら魔人の復活なんて笑い飛ばしてたでしょうけど、アウロラ、あなたも何か関係あるの？黙ってないで答えなさいよ。あなたディアボロスの何なのよ。クレア様はアウロラと意思疎通が。まあ今の彼女は眠っているようだけど。ねえちょっとあなたよ図書院、なんで無視するのよ。え、今のは私に言ったんですか？すみません、てっきり。てっきり何だと思ったのかしら。そういうお年頃なのかと。なクレア様にはこの言葉が有効。以前シャドウ様もおっしゃっていたわ。何よ大人ぶったりして。気になるなら気になるって言えばいいじゃない。もしかして聞いてほしいのですか？そんなことない。無関係の人を巻き込むわけにはいかないもの。そうですか、では仕方ないですね、やっぱり聞いてほしいのでは。違うわよ。もうこの話はおしまい。続きを聞かせてちょうだい。魔人ディアボロスを呼び出そうとしてるものって。姫？会場で何かあったようですね。あなたはここで待機を。待ちなさいよ。いくら払えばよろしいでしょう。100万。いや、200万銭でいかがでしょう。だから命だけは。粛清だ。何、時間はたっぷりある。一人ずつ丁寧に殺してやろう。血の匂い、何が起きてるのよ。こんなに早く動き始めるなんて。来たか、いいタイミングだ。お前らは最後に残してやろうと思っていたからだ。悪趣味ね。あなた一体何者？冷徹のマクシミリア。この名を覚えることはない。貴様らはここで死ぬのだから。見つけた、デルタからは逃げられない。ありがとうございます。ここだ。次
ようなレッスンフリー。デルタの一撃、ここ。相手にならない。あなたは相手に攻めるよりも、まずは守りを固めるのが先です。これはどう？神の名に恥じぬ戦いを見せると約束する。ありがとうございます。ついてくる。ありがとうございます。まだよ。いいね。ありがとうございます。これほどうまくいくとは。やはりこの仮面舞踏会は罠だったのね。罠？どういうことよ。これは粛清。今回の舞踏会はド M 派の残党を一箇所に集める口実にすぎ、もとより崩壊したこのオリアナにおいて仮面舞踏会など無用の寵物だね。もしかしてフクロウとシャドウの噂もあなたが流した？その名を出せばド M 派の残党をあぶり出すことができるからな。ローズ・オリアナの失われた仮面の存在を利用し作り出した架空の存在、それがフクロウだ。ずいぶんうまくいっただろう。それはどうでしょうね。シャドウガーデンの名を利用して本物が現れないと鷹をくくっていたのかしら。本当にシャドウガーデンのスパイが潜入していたとて同じこと。ここに現れた者全てを殺してしまえばいい。モードレッドとド M なきにシャドウガーデンも俺の駒に過ぎないのだからな。駒、思い上がりも甚だしいわね。思い上がりではない、事実だから。粛清が済み次第俺はベガルタへと。後始末は手下たちがやるさ、滞りなく。さっきから聞いてれば、結局あなたたちは何者なのよ。お前が知る必要はない。もうすぐ死ぬのだからな。はあ？そんな簡単に死ぬわけないでしょ。図書院、あなたは知ってるのよね、こいつらが何者なのか。魔人ディアボロスの復活を目論む者たち、ディアボロス教団の人間です。こいつらがさっき言ってた。おしゃべりの時間はここまでのようです。あなたは下がっていてください。冗談やめて、私も戦うわ。魔人ディアボロス、その復活を目論む教団、聞けば聞くほどよくわからないわ。でも一つ確信した、この女はやっぱりシャドウガーデンの一員なんだ。そしてシド、死ぬ前に考え事か。悠長だな。来ます。なかなかやるじゃない。減らず愚痴だが、その実力俺の奥義を出すまでもない。せいぜい受け切ってみる。できるならな。舐めないで。ほう、案外できるな。今度はこちらから行かせてもらうわ。はあ。なるほど、言うだけはある。だがお前が切り結んでいるのは全て俺の残像だ。出てよ。クレア様。さて次はお前だ。いいわ、どんな死に方がお好みかしら。クレア様を守りつつ、この男を何とかして討ち取る。まさかこれほど大変な任務になるなんて。
私も混ぜてもらえる？なんだ、まだ意識があったか。気絶していれば痛みもなく死ねたもの。妖怪は好きだけど、のけものは好きじゃないの。なんだ、その武器は。違う、槍に。クレアさん、いえ、この力は。最悪の魔女アウロラ。さあ再開しましょうか。よそ見をしてたら一瞬で終わるわよ。攻撃が見えなかった。これがアウロラの力。バカな、俺の剣より速い攻撃なのあるわけがない。無駄よ、あなたに私の攻撃は見切れない。あり、俺が負けるな。あり、あれは覚醒するつもりね。もう誰も俺を止められない。貴様らも終わりだ。もう一仕事する必要がありそうね。加勢します。いいわ、一緒に踊りましょう。だけど巻き添えには気をつけてね。見つけた、デルタからは逃げられない。これは冷徹のマクシミリア。ザク、そんな、あってたまるか。ほら、ここまでかしら。だらしないわね。あ、少しは楽しませてもらったし、そろそろ幕引きね。血が集まっていく。プレゼントよ。あなたが殺した人々の血で、あなたは死ぬの。俺はまだシャドウがやるみたいに美しくはないわね。ほんと恐ろしい力。あなた大丈夫？そろそろこの建物も崩れそうだけど。そうですね、脱出しましょう。ああ、それなんだけど、私そろそろ限界みたいだから、あとは任せたわ。はあ。お目覚めですか？ここは学園。大丈夫ですか？少し頭を打っていたようですから、無理しないでください。何がどうなってるの？舞踏会は、マクシミリアも。夢でも見ていたのでしょう。夢？ああ、そっか。道理で現実感がないと思ったわ。なるほどね。って、そんなわけないじゃない。いくらなんでも騙されないわよ。さすがに無理だったみたいね。何ため息ついてんのよ。気のせいです。体調も戻られたようですし、私はこれで。逃がすわけないでしょ。この際あんたが何者かとか、教団が何なのかとかは聞かないわ。だけどこれだけは答えて。結局弟が、シドが持ってた仮面は何なのよ。元はローズ・オリアナが所持していたものですよ。ミドガル在留時代に彼女が送ったそうですよ。シド・カゲノウを仮面舞踏会に誘おうと、ペアの仮面を渡していたのでしょう。それだけ？他に何があると？シドが自分の正体を隠すために作ったデマだったり。もしかしてまだ寝ぼけてらっしゃるんですか？本当にただのプレゼントってこと？ローズ王女からシドへの。はあ、ほんと紛らわしいわね。もうだけどこれで安心したわ。
やっぱりシドがシャドウだなんてありえないのよ。でも変ね、仮面がローズ王女のものだったならどうしてもう片方をあなたが持ってるのよ。ってもういないし、シャドウガーデン本当何者なのかしらね。今回の一件まんまと利用されたのよね、きっと。まあ結果的にはディアボロスについて知れたんだけど、結局気絶してからなんでここにいるのかも覚えてないわ。アウロラ、あなた何か知ってる？ねえ、少しは答えてくれてもいいじゃない。いつも左手がうずくばっかりで。あら？うずきが止まってる。それよりシドよ！今回は何も情報はなかったけど、とりあえずいつも一緒にいる二人でも問い詰めようかしら。東大元暮らしよね。もしシドを見つけたら、今度はフラフラで歩かないよう首輪でもつけておこうかしら。まったく。